ひーに借りてこい。ひーちゃんに貸してって言ってこい早く。ひーまに貸してって言ってこい。実証実験を行っています。炭素繊維は鉄と見ろあそこらに一足つればいいや。貝の最新型のそれ食べる。ああ。本格的な利用は進んでいません。シンクル島ドックでは貝の盗み来たのあ、がそこに売ってあるけど。貝の作った続けにつながり